こんにちは。この動画では Oppo A10Fuse で検索エンジンを変更する方法をお見せします。まずはインターネットブラウザを開いて、このつの弁のアイコンをクリックし、設定に進んでください。次に検索エンジンをクリックします。ここでこのリストから別の検索エンジンを選ぶことができます。そして戻ることができます。ご覧の通り私の検索エンジンは今 Bing に設定されています。これでこの動画は終わりです。気に入っていただけたらぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。